漫画連覇しまよアフレコしよイエーイバチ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 。はい、というわけであなたの心にいるハート、今回はですね、電撃プレイステーションさんの紹介をしつつ、電撃プレイステーションさんで連載中でイルハートもノーギャラで出演している連覇姉妹の漫画のねアフレコをしようという企画になっております。それでは早速行ってみまーしょい。表紙にグランブルーファンタジー VS を迎えた今回の電撃プレイステーションでは VVVTN の新情報が盛りだくさんです。そうですね、今回はイルハートはいないですね。今回は、うん、今回はいません。もうこのページ見ない。イルハート女神化の前に邪神化してしまうから。今回もフィギュア付き OVA ブルーレイに添い寝シーツが付属した電撃スペシャルパックを紹介中です。電撃屋ではこの他購入特典としてタペストリーやポストカードが付属します。そしてつまこママ書き下ろしのジャケットイラストもね完成したみたいなんで楽しみですね。そしてそして他にも今月号には水野 P やつなこママの年賀状も載っている贅沢な号なので、ぜひぜひ買ってみてみてください。そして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 今月号のイルハートのベースではイルハートの何かの新キャラクターイマジナリーちゃんが特集されております。いや放送ね、見てる人がね言ってくれたら嬉しいんですけどね、数少ない数少ないイルハートを応援してくれているとってもいい子でね、なんか動画自体はなんかイルハートが見てもイカれてるとは思うんですけどでもね、何でも本当に何でもねイルハートのことをね応援してくれるいい子なんで、ぜひぜひ見てみてください。いやー、そうこんな感じにね、こういろんなグラビアとかいろんな生態とか載っておりましてなんかさ普段のイルハートよりもしっかり特集されているような気がするんですが一緒にいろいろね頑張ってやっていきたいと思いますので、要チェックです。電撃大好きだぜ。はい、というわけでね、今回の電波姉妹の4コマ漫画を見つつアフレコをしていきたいと思います。いや、なんだかんだね載せてもらってるわけですからね、こうかなり可愛くねやっていきたいと思いますあなたの心にバニラ日和。あ、バニラ日和。お天気バニラ日和。おい、イルハートちゃん可愛くない？めちゃくちゃ可愛いよ。ついにタピオカが脳に吸い出してあげましょうか。アイドルなので黒いのは NG。いや、お前らが私を消すとか言っちゃダメでしょ。いや、嘘ですよ、嘘。もう、ただのおちゃっぴーでしょ、おちゃっぴー。そうとか言うなよ、もう。わかりましたよ。うん、わかりました。じゃあ、ここは、今のはカットで。カットでね、はい。あなたの心に、バニラ日和。え？バニラ日和？お天気バニラ日和。イルハートさんって可愛くないこと？サブイボが立つくらい可愛いですわね。この子は気になるんですよ。で、なんかさ、ほらほらほら、なんか言ってそうな顔をしてるじゃないですか。
まあいやね、確かにね、ここでねグズグズやってても仕方がないのでね、わかりました。じゃあ次こそね、次こそ決めます。普通にね、あなたの心にバニラ日和。え、バニラ日和、お天気バニラ日和。ついにタピオカが脳に吸い出してあげましょうか。アイドルなのでグロいのは NG。 これ今の相当可愛く受けたと思うんですよ。え、どうですかいいんじゃないですかいや、これはね、竹内純也先生にも満足してもらえると思うんですよいや、なんかあれだな、だんだん怖くなってきちゃったこれあれ、最後のやつ以外カットしませんかいや、カットしといてください。はい、ともかくね、今月の電撃プレイステーションもどうぞよろしくお願いします。え、いやもう花粉っていう文字が憎いそれぐらいもうひどいです。もう来てますよ今年はいや本当にまあ花粉っていう文字自体も腹立たしいし、そもそもあと花粉のなんか粒子っていうの、あれ顕微鏡で見たことあります？なんかすっげえ粘膜をこう痛めつける形をしてやがるんですわ、あいつの中がこうチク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 みたいな。はあ、気持ち悪い。はあ、イライラする。いや本当にね、いやでもまだピークではないから、今のところ平常心を保てていますが、まああと数ヶ月したらこう、なんていうの、箱ティッシュの鬼みたいな感じになるんじゃねえかなと思っておりますが、はあ、早く夏にならないかな。